プレゼンス大集合。プロセスキー大集合。プロセスキー大集合、今日はネパールガールのお二人お迎えしまして、おかえりなさい。はい、ということで、じゃあ今日のタイトル、パッションパッション、シードリング 5.18 コロケホール大会ガチンコスペシャルということで、お願いします。そして高橋直江先生、よろしくお願いします。はい、高橋直江です。よろしくお願いします。そして松木太陽さんです。よろしくお願いします。太陽です。はい、でもうあれですね、毎回毎回ね、この試合前にやっててくださって、はい、ありがとうございます。今回旗揚げして、開始してあれですか、何試合目になるのかな、今回は5月18日で、うん、5回目ですね。5回目、はい、なんでそんな控えめに教えてくれたみたい。あ、そう、教えてくれたみたいですね。5回目ということで、はい、で、5回目ということは、大集合に出てくださっている回数も5回と、そうですね、いうことですね。はい、ありがとうございます、いつもいつも。こちらこそありがとうございます。ということで、まずはちょっと 5.18 のコロケホール大会のですね、概要をお届けしていきたい、まあ、お伝えしていきたいと思いますが、はい、5月18日ですね、コロケホール大会ということで、今回はレッツゴーナウですね。はい、ね、うん、レッツゴーナウというのはどんな意味で思いでつけたんですか。いや、もう今でしょ今でしょ、もういつ行くの今でしょ今でしょと、今やんなければこの先はないよっていうのがもう常に一瞬一生と思ってやってるので。素晴らしいです、ね、この今回の、まあ、後で話しますけど、はい、メインのメンバーとか、うん、そういうのを考えるとやっぱ今でしょって今でしょ、はい、いう思いがあります。一時流行りましたけどね、今でしょ、ね、今でしょでもそうですよね、思い立ったら吉日で、はい、ね、今やらなくていつやるんだと、はい、ね、いうことですよね、はい、で今の先ですね、今の先、もう後ろは振り返らない、はい、うん、そうですね、はい、ということで、5月18日ですね、18時開場、19時スタートということですね。これいつもと変わりませんね、はい、で、まあ、チケットはまた後ほどお知らせしましょうか。はい、でそしたらですね、もう行きましょうか、はい、カードの話に行きましょう。3月7日後楽園ホールで、おかげさまで無事にヨシコが復帰させていただきまして、はい、このヨシコ選手が、はい、まあ、まあちょっと夏木さんにお聞きしたいんですけど、ヨシコ選手が復帰して試合をしている姿を見て、夏木さんはどういうふうにその感じていましたか、見てて。もう試合の前に入場ゲートにヨシコが立ってる姿がもうずっと自分が思い描いてた光景で、でもそのお客さんの反応っていうのは自分は想像ができなかったんですけど、もう出た瞬間にヨシココールがすごくて、もうそれにもう感動しましたね。いや、もうだってね、あったかかったですよね、会場があったかった。でもリングに入ってしまったらもう、はい、まあね、戦いですからね、はい、やるしかないっていうね、こっちも、はい、いや本当ね、あの、そうそう、今こう歓声が沸いたって私思い出しましたけど、あ、なんかあの結構そのまあ1年間くらいブランクありましたけども、その間いろいろそのバッシングがあったりとか、いろんなこと言われてたじゃないですか、はい、でもいざリングにこう上がるとなった時に、あの後楽園ホールの中がものすごい暖かかったですよね、うん、はいはい、なんかすごく歓迎ムードっていうか、はい、これはなんかやっぱりプロレスファンってありがたいなって、ね、はい、もう本当に感動しました。ありがとうございました、皆さん、ありがとうございました。ちょっとあの七井さんは対戦相手なので、はい、ちょっと後でお聞きするとして、はいはい、まっちゃんどうでしたか。あのね、うん、そう、あの私たちプロレスファン、あと関係者の中でもね、いろんなことを考えていろんな予想をしてたんですよ、みんな、うん、さあヨシコが出てくるとどうなるのか、こうなるのか、ああなっちゃったらどうしよう、こんなことなんじゃないの、まあアンズルよりウルムガヤシという感じで
本当に開けてみたらすごくね、後楽園ホールがこの歓迎ムード、歓迎ムードっていうか、やっぱりよしこはどんな1年間何をしてたのかっていうのを見てやろうというこうね、それとそれにしっかりあの、まあ、よしこ選手が答えられたことが一番大きかったことじゃないかなと思うんですよね。でしっかりリングの上でこのみんながいろんなこうまあ応援してる、あるいはアンチで見てる、いろんな目の中見てる中でよしこがそのしっかりとした試合ができたということはね、うん、それが一番良かったことであり、そこはプロレスファンってこう素直に受け入れて、いい試合しても喜んでもらえるんでね、うん、だからすごく良かったと思います、あの興行は。あの試合が終わった後ね、その奈良さんとよしこ選手がこうやり取りしたじゃないですか、うん、よしこ選手がやっぱりいいですねって言ったんですよ。だからね、グッときちゃって、もう 今思い出すとグッときちゃってやっぱりいいですねって言ったのがすごく、ね、深いですね、あの一言もね、そう、うん、こういうね、そのこういう場が私はね、求めてたんですみたいなこと言ったんですよね、うん、すごくね、いやー、ドラマですね、いや、すみません、思い出すとちょっとうるしたんですけど、ね、はい、七井さんどうでした、はい、まあ、結果ははい、負けてしまったんですけど、はい、そのまあ、リングで対峙する、ね、相手として、はい、どんな気持ちでこう戦おうと思ったんですか、あの時は。まあ、その前の記者会見の時にも言いましたけど、ああ、まあね、目の前に立ったらただの敵だぞっていうので思っていたんで、本当そのまんまでした、うん、なんかもっと感慨深くなっちゃうのかなとか思ってはいたけど、全然そんな思いはなくて、リングに上がった時はもう何だろう、何も思わなかった、あ、よしこだって、でもお客さんあったかいなって、でもその場ができてるから、はい、だからもうじゃあこの場で私がもう全てで上に行ってやるっていう思いでやってて、で試合中なんですけど、試合中にまあよしこがもう泣きながらエルボーをやってきたんですよ、もうほんと涙出てたんですけど、だからそれを見た時に、そんな、なんだろうな、まあ、以前だったら感情をそこまでさらけ出すっていうことができる子じゃなかったんですよ、だからこの期間があったからそこにたどり着けたっていうのはでかかったんだろうなって、でその顔を見れた時に私はなんかいろんなものがスッと、なんかそこまでやっぱりいろいろあったけど、この顔見えたからいいやって試合中ちょっと思っちゃって、でもだから負けちゃったのかもしれないです、ちょっともうここまで来たじゃんって、感情出したじゃんって、これがプロレスだよって思っちゃって、でも油断しちゃってもらえない、あんな最後コーナーキック行こうとしたら下から迎撃のラリアットをされたんですが、あんなことやられたことがなかったんで、やっぱ初めてのことで人間って耐えられないんだなっていうのをまた改めて勉強しました。いや、あの時、はい、あ、ナイス、危ないと思いましたもん、頭ボワーンで、そうそう映像で見たらそうすんごい頭が運動してて、後頭部からガーン押してるから危ないと思って、いや、だから立ち上がれたんで、ああさすがだなと思ったんですけど、まあ、一瞬の、はい、もしと起こしたんじゃないですか、一瞬もう何も真っ白になりました、はい、激しいラリアットだったな、あれは。そうですね、だそういう本番の強さっていうのは、やっぱ持ってんなこいつっていう、あのなんかね、何分ぐらいでした試合の時間って。試合は20分ぐらいだったかと思います、ですよね、なんかね、あの私素人目で見てて、はい、あの思ったのは、前半ね、よしこ選手ね、ペースに乗り切れてないような感じがしたんですよ、というか息が上がってた感じがしてて、で後半なんかペースを戻してきたような感じが私はね見てて思ったんですね。どうでした、まっちゃん。いや、そうですね、あの僕もね実は同じこと考えてた。10分ぐらいから、やっぱりこの1年間のブランクっていうのはこうスタミナにやっぱりこう影響するのかなと思ってて、いや、これでバテちゃってるあれかなと思ったら、後半ね、あの力っていうかこの、ね、戻ってきたんでね、それがでもそれがあったからあのいい試合になったんだと思うし、あれでバテちゃってたらやっぱりかっていうふうにね、本当にあのやっぱりこうペースつかみきれてなかった、やっぱその辺は試合の勘なんでしょうかね、1年間ね、やっぱキャリアありますね、ですね、勘っていうのがね、お客さんがいて、もう試合の本番のリングで光に照らされて、やっぱすごいスタミナ奪われるんですよ、はい、私も旗揚げのシドリング旗揚げ8月だったんですけど、久々の試合だったので日本では、すごい私もバテてたし、こんなもんじゃないって自分で思いながらやってます。あ、そうか、そうか、はい、練習でやるロープワークと会場で試合でやる全く違う、はい、
やっぱりなんか違うプレッシャーがあるんですかね。何だろう。ありますよ、あります。はい。そういうことないですかね。まあ、そういうものをもうなんだろう、受け止めて乗り越えて強くなっていくしかないので、はい、まあ、まずは復帰戦を迎えられたことは、まあ、よしこにとってもシードリングにとってもすごくでかかったし、はい、一歩本当進めたなっていう気持ちが大きいです。いや、このそのよしこ選手が復帰したっていうのは、私の中では社会的に大きな意味があって、うん、要するに今その世の中って例えばある会社を辞めちゃうとスパイラルダウンしちゃうんですよね、うん、で復帰するなんていうことは、その会社に復帰するなんてことほぼ考えられなくて、うん、結局そのどこかでまた転々としていくっていうね、うんうん、なかなかこう敗者復活ができないみたいな、そんな社会になっちゃってきてるんですよね、うん、だからそういう意味ではプロレスってその敗者復活ができるというか、うん、なんかゾンビのように立ち上がってこれるような、うん、そういうなんか業界のような気がするんですよ、はい、だから私はその外野がねうんぬんかんぬん言う前に、本人がやる気あるんだったらどんどんリングに上がってやってほしいなって思うんですよね、うん、それをね、そのよしこ選手もそして受け止めたシードリングのこの2人もなんかすごく、あれなんかなんて言ったらいいんですかね、友情っていうかその人間のつながりを、すごく強いつながりを感じた、うん、すごい、だからまあさらに応援したくなりますよね。ありがとうございます。すいません、なんか独演会みたいな感じですけど。パッション、パッションめっちゃパッションですね。だからここにパッションあ、そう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 、まあそういう意味でガチンコなんですけどね。はい、ハイスピードは前回、うん、新しいルールを作って、うん、あ、そうそうやったんですよね、うん、あれジョークしなければいけない、はい、ハイスピードルールっていうのを自分がねえ、はい、攻める方が疲れるね。そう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 、攻める方が疲れる。あれ何でしたっけ、あの倒して、はい、ディール相手に対してはロープを一往復してください、うん、とホールをですよね、返されるたびにチョークしてるみたいな、ね、だからで、ワンワンワンってね、ワンワンワンじゃない、ワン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 ドロップキックとか、あ、そうそうそう、背後からドロップキック受けてますよね、やられて、うん、本当にあいつ許さないからな、お前。次覚えとけよ。公平にあれ、公平に。あれ、さすがです。そうそうそう。場外吹っ飛ばされちゃったですもんね。はい。あのドロップキックがね。ね。はい。次もまたいろいろその策は練ってるんで。あ、次もハイスピードも。はい。あ、またあれですか？ルールは違う感じですか？また、そうですね。楽しみだな。ちょっと、はい。もうハイスピードの試合っていうのは語るよりも、もう見て、もう、ね、はい、ね、っていう感じがします、ね、見ないと分かんないと思うし、あれはね、ほんとスタミナというか、あの短距離走みたいな、そうですね、瞬発力というかな、ああいうのが必要ですよね、やっぱりね。いや、藤本司のスタミナは本当にさすがでしたね、うん、バテる司を見てみたいって感じ、ね、あ、確かに息切れした藤本司を見てみたい。この間も JWP の試合もすごいハイスピードですよね、うん、すごかったです、ね、あの2カウントのなんかレオンさんとね、シングルマッチでね、堀翔さんも出ていただいたんですけど、ああ、そうだそう、ハイスピードね、はい、そうね、あのキャリアでもあのスピードアップで、森ジョイさんすごいね、はい、あの人もね、すごい、結構今までやってきた中で一番自分のなんか理想というかなんか近づいてきた感がなんかありましたね、ハイスピード、あ、理想のハイスピードって、はい、あります、ハイスピード像がだんだん明確になってきてて、最初はもう、うん、はい、こんな感じかなっていうのがだんだん見えてきました。もしかして、あ、夏木さんがぴょんぴょんこうコーナーを飛び回りながらみんながハイスピードになってる感じですか？いや、最終的には逆に自分が、あれですね、高速カウントなしみたいな、慣れたら一番いいです、ね、高速カウントなし？いや、それがあるからそういうルールを作ってみんなが早く、普通に、それが普通になれよってなってくださいっていうのがあるので、で自分がやらない分、うんうん、レフェリーが早ければ早く動くしかない、うん、スピード命、なるほど、選手が増えていくことが目標なので、そうかそうかそうか、はい、あ、そうか、夏木さんはもう、はい、もうめちゃくちゃスピードの速い試合してましたもんね、うん、ハイスピードもね、うん、はい、やっぱりレスラーってこう
なんだろう、こう、こうって、こう、なんだろう、追い込まれないと力を出せない時があるし、特に女子ってそうなんですよね。女子は追い込まれないと、ね、追い込まれてもやらない人が多い中で、追い込んでルールも作っちゃってっていう中で、やっと力を出せた時に自分で気づくんですよ、私できるんだって。だそういう風に藤本司選手も、うん、もしくはそういうハイスピードの試合をやったことによって、他団体でもそういう試合が、うん、できてるというか、生かされてる部分は絶対あると思います。確かに、うん、7位、いいこと言う。7位じゃねえよ。7位は分かってる。来た、はい。はい、そうです、そういうことです。なるほど、うん、深いよね、ハイスピードはね。そう、はい、あと、夏木さんの思いが詰まってるんですね、うん、そういう意味ではね、ハイスピードでやろうと。はい、ですね、はい、じゃあそんなところでやってみましょうか。はい、ということで、決定試合のご紹介ということになりますね。で、全カードをもう ご紹介できるような状態になっていますので、はい、で、ご紹介いただいていいですか。はい、じゃあまずメインイベント、はい、タッグマッチ30分一本勝負、はい、高橋七重&よしこ VS JWP 中島ありさ、はい、大阪女子山下里奈、はい、というカードが決まってるんですけれども、こちらは3月7日、よしこ対高橋七重の試合の後に、後にね、はい、まあ感動的な、やっぱプロレス最高ですねっていうような、うん、なんかね、すごく感動してるとこを突き破って出てきた中島ありさん。はい、来るかここでってね、はい、試合も組まれていないのにもかかわらずリングに、うん、はい、上がってきて、うん、なんで私はこう何回も試合したいと言ってるのに、そうそうそう、カードも組まれないし、うん、今日は試合も組まれてないぞと、そうそうそう、わざわざ、ね、はい、アピールをしてきましてですね、うん、そう、あの時ね、そのなんかちょっとジーンとしてた、そんな雰囲気だったんですよ、うん、はい、うわこれたまらんなと思って、もうちょっと抑えながらね、はい、見てたわけですよ、はい、そこに長嶋有人選手がわー入ってきて、はいはい、あ、何これで終わり終わりか、この感動は終わりかみたいな、はい、そうそう、いきなりぶち壊しましたね、ぶち壊しましたね、はい、ぶち壊しましたね。でね、彼女がもう次に行ってんだよみたいな、うん、なんか言ったんですよね、はい、あ、はい、そっか、で、その時気持ち切り替えましたけど。はい、そしてその後は、うん、山下里奈選手が、はい、待ってたよっていう、ね、声がひっくり返りながら笑っちゃって、もうずっと顔近くで見てたら、もう唇がプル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 してて、だからそういう、そんだけの、まあ、なんか何か言いたい、でもなんか動かなきゃ、でも思いがいっぱいありすぎるよみたいなのがあったと思うんですけど、はいはい、山下選手っていうのは、まあ、女子プロの中ではよしこがかっこいいなって思ってたっていう、まあ、うん、あ、もうプロになった時点で憧れっていう言葉は使わないって言ってたのが、うん、あ、いいなと思ったんですけど、はい、まあ、そういう存在のよしこがいて、まあ、前の団体だと絶対に絡めなかったっていう経緯もあり、はい、まあ、シードリングは自由なリングだろうということでアピールをしてきたんですよね、はい、そしてまあその後またサリー選手も、そうですよね、入ってきて、サリー選手来たよ、はい、サリーも、まあ、よしこに対して、私が次やるときは意地でも負けないと、うんうん、で私には、まあ、何休んでたやつに負けてんだよ、うん、もっと練習して強くなれって言われましたね、言われましたね、はい、練習だから頑張ってるぞ言われましたね、頑張ってるぞ、まあそうやって、まあ、3人にアピールをされて、うん、まあ、もうほんとしんみりしてる場合じゃないなと、そうですね、もう次の戦いが始まってるっていうのを、まあ、こうやって動いてくれたことによっても、うん、なんか示すことができたんですごく良かったんですけど、うん、あ、じゃあ誰と誰の対戦とかをしたらいいのかなって思った時に、うん、はい、まあ、私とよしこも、はい、まあ、この間渡ったけど、うん、久々に組んでみるのもいいだろうな、はいはいはい、もう本当何年かぶりになりますし、うんうん、で、まあ、その日中島あず選手は、まあ、試合はなかったですけれども、うん、実績とか思いとか、はい、はい、を考えて、うん、そして山下選手はその日が、セミで、はい、あの先輩である水波選手から勝利を収めていたりとかがあったので、うん、まあ、実績や勢いなどを鑑みて、うん、あの、はい、このカード、うん、これが今だろうって思いました。いつこうなうわなうなるんですね。はい、はい、なるほど。山下里奈選手もかなり力強い選手ですもんね。この選手ね。山下選手は、うん、あの前も言ったかもしれないんですけど、うん、年末、去年の年末に初めて対戦した時に、う
びっくりしたんですよね、うん、こうハートが強いんですね。ね、うん、強いのか、うん、なんか本当今やんないとっていう代表的な選手かもしれないです、うん、なんか後先考えてないというか後先考えてない、うん、勢いがあるし、ね、なんかキャリアとか本当関係なく、うん、なんか自分の今持てるものを精一杯ぶつけてきたっていうか、ぶつけられた時に嬉しかった、うん、あ、こんな熱い選手がいるんだっていうのが、はい、はい、思いました、うん。試合そのものがもう、まあ、なんか言葉を借りるとパッションですもんね、うん、山下選手の試合もね、パッション、そう、パッションを感じる試合をする、パッション族ですね、パッション族、パッション族、まっちゃん、山下選手はどう見てるんですか？あのね、去年の秋ぐらいからかな、うん、急になんか頭角を現してきたようなイメージなんですよ。もちろんその前でもね、うん、あの GWP のジュニア先生とかいろんなところでも活躍してたんですけども、なんかその堀田選手だったな、この間あのね、また私練習し直さなくちゃいけないわっていうことをね、こう水波選手、ね、山下選手なんかと同じリングに立ってて、あの30年のね、堀田選手をしてそれを言わせたあの2人っていうか、山下選手はねすごいなと思うし、これ本当あの試合見てても、あのなんかなんだろうな、一皮むけたって言ったら変なんですけども、やっと自分のこのやりたいことが体で身がついてきたようになったのかなっていうような、本当にね今が旬ですよね、山下選手ね、まあ旬ですよね、本当に今が旬で、多分プロレスやってて楽しくてしょうがないんじゃないかなっていうぐらい体が動いてるでしょうし、いや本当にあの楽しみです、だからね、まだまだ伸びしろありそうですね、体も大きいですからね、大きいし、もう伸び盛りの選手ですね。あ、もう伸びてます、伸びてます、本当に伸びてます、はい、なんでしょうね、伸びるときって、まあ、体力もそうかもしれないんですけど、はい、精神力っていうか気持ちがなんかぐんぐん伸びていくような感じですね。あ、何がきっかけなの、ちょっと聞いてみたいような気もするんですけど、もしあるんであればね、なんか永井さん、あれですか、なんか自分が強くなったなと思えたきり、あの、なんだろう、こう、なんだろう、こうきっかけ、うん、でなんか私は、絶対に、うん、すごくなんか悔しいことがあった時のが忘れられなくて、まあじゃあ誰かに負けたとか、もうでも練習でそれを感じるのが多かったんですけど、できないことがあって悔しくて、でもまあキャリアはあるから後輩にそのできない姿見られるのとかも悔しいし、やっぱ何でも一番がいいんで、そう、あとなんか失敗して怒られたとか、そう、なんか、ま、悔しい気持ちでも絶対負けねえっていうのをふつふつと一人で考えるんですよ。そうすると、あ、じゃあもうあそこに練習しよう、こういう練習しようとか、試合でこういうことやってみようとか、絶対お客さん沸かせてやるとか、いろいろ膨らんできて、そうするとまたなんかバンって上がるんですよ。やっぱりなんだろう、悔しさとかをもう強烈に感じるので、負けず嫌い。あ、めちゃくちゃ負けず嫌い、ね、負けず嫌いですね。高橋じゃないは負けず嫌いね、若手の時、若手の時でもう潰されて、ラスカチョにやられてとかラスカチョ、そういうのがあって、あったから、それを乗り越えたいって思わせてもらったので、はい、また今はまあ自分が一番上の立場にいるんで、そうじゃなくても常にテーマを見つけていくようにしてますね。あ、怒られるとかはもうない、そう、なくなってきてますからね、言ってくれる人なんてね、いない、自分ぐらいですよね。そうですね、本当でも言う、本当に内容はちょっとあれだったな、ご意見番、ご意見番みたいなね。でも本当夏希が、でもあれは面白かったって言ってくれると自信になったりするから、すごい、まあ、まあいい関係じゃいい関係ですよね。でもなんないじゃねえよそこは譲れねえよでもなんかそう、いい感じですよね。あの写真とかでよしこ選手と3人で写る時あるじゃないですか、なんかすごく楽しそうだなと思って、ね、なんかすごく青春感じますよね。青春、一生青春、一生青春、一生青春、喜んじゃうから、そのこと聞いたら青春してるわけ青春好きな言葉、青春好きなんだ。あの ネパールとか行った写真とかさ、3人で写って仲良くご飯食べたりするじゃないですか、いや青春してるな、楽しそうだな、修学旅行みたいなね、写真がね、こうご飯食べてるとこ見るとネパールがでもまた良かったんですよ、空気
きが良かったです。本当ですか、はい。まあ、ネパールさんとちょっと後でね、はい、まだ気にするとして、はいね、このメインイベント、はい、これはもう中島梨紗選手があもう本当に長年というか、ね、望んでた試合なので、これまた中島梨紗選手これで終わらないですからね。そうですね、彼女はシングルを求めてくると思うし、で、あの、よしこ選手がね、そのこの間、七井さんに勝ったじゃないですか、うん、だから、七井さんに勝ったよしこ選手とも戦いたいっていうね、多分言ってくるような気がしますね。すごい強烈な、あの、頭突き。そうだ、そうだ。ね、ごつね。で、その後に、あの、侍にも音が拾われてたんですけど、よしこが一人で、て、あの、クソ女って言ってたんですよ。これが入ってて、それがもう超面白くて。いや、それは、それは。あれだけやられたらちょっとね、引き下がれないですよね、もうね、もうやろうと思いますもんね。またヨシコの違う感情が出てくる、うん、爆発する気がしますね。あの、さっき話が出ましたけど、ヨシコさん、ヨシコ選手、ヨシコさん、ヨシコ選手が、うん、はい、その1年間ね、こういろいろこう体験、まあ、ある種人生のなんかこう体験というかね、人生のいい体験だったような気がするんですけど、うん、そこでなんか一皮むけたんでしょうね、多分ね、うん、あの、なんだろう、こう気持ちの上でね、うん、なんかそこがなんか一つ強さにつながってるのかななんて思ったりもするんですけど、どうでしょう。まあ、追い詰められたというか、うん、まあ、本当人に経験できないような、まあ、経験しなくてもよかったことなのかもしれないですけど、でもそれをまあ、無駄にしないように今につなげているのかなとは思いますけど、うん、もうよしこもまあ改めてプロレスをしっかりあのこれから勉強していければもっともっともっと大きくなれると思うので、そういうなんか大きい選手、大きい人間になっていけるようにしたいですね。はい、はい、ということで、このメインイベントですね、楽しみ。はい、もうこれもう本当見てください、ね、今見てください、今、うん、今、あ、はい、今というか5月18日、5月18日、そう、今なんです、5月18日のね、そうね、はい、そうなんです、はい、ぜひ見てほしいですね、はい、はい、それで次行きましょうか、はい、はい、はい、タックマッチ、はい、うん、ディアナのストダマのタッグチームの2人、サリー&田中芽衣子、はい、VS、マーベラスから久々参戦、いろはたくみ&まだ未定なんですけど後日発表で、はい、長内草選手の推薦選手、うん、というカードが、カードが、はい、なっております、ね、はい、ちなみにあれですか、長内草選手の、あ、推薦選手は、はい、マーベラスの選手、そうです、マーベラス所属選手になる予定です。なるほど、マーベラス所属選手、はい、なので誰が出てくるかっていうのを、はい、楽しみに、ね、5月3日にマーベラスがいよいよ旗揚げ、うん、旗揚げしますもんね、はい、されるということで、はい、でしばらく11月から、はい、11月もシードリングあったんですけど、そこがいろはたくみ最後の試合、あのシードリングは、あ、そうですね、はい、そうですね、久々の参戦になりますの で、ね、この間言いらっしゃいましたよね、はい、上から見てましたね、もうあれがもう可愛くてそうそうそう、上から見てたんですよね、そう、あのよしこ復帰戦の前に何度かマーベラスに練習にみんなで行ったりとかして、長代さんにも一緒に練習見てもらったりやったりとかしたんですよ、そしたらぜひ見に行かせてくださいというのを言ってくれて、マーベラスの皆さんで来てくれて、もうその日にリング作りからねやってくれて、あの、そう、感動だよ、なんか仲間が来てくれるっていうのがなんか何事にも変えられないっていうか、ですね、やっぱり仲間ですよね、仲間どこにいてもやっぱり、はい、なんかこの業界ってすごくそういうところが面白いなと思うのは、会社が違うじゃないですか、みんな、でもこれを超えてなんかみんなが協力してるんですよね、うん、うん、あの一般の業界って会社ごとに敵だから、そうなんですよね、協力者なんかあんまりしないじゃないですか、うん、でもなんかスポーツマンシップというかね、なんかね、このつながりが、うん、そうそう、うん、何でもかんでも一緒っていうのはもちろんないんですけど、うんうんうん、なんかいざって時に、ね、はい、そういうのがあるんで嬉しいなと、嬉しいですよね、はい、なんか本当嬉しかったです ね、 ね、そう、それで、うん、そのまあメインの後にアピールしてきたサリー選手、うん、でその時にバルコーニーにいたいろはたくみ、この2人対戦見たいな、あ、うん、そうなんですよ、そこのなんか結構お客さんももう、たくみ選手が結
こう、うわーってよしこさんとかもうやってく笑顔でやってくれてたから、目に入った人が多くて、その時にまあいろは匠の存在感なんかすごいなって思ったのもあって、なんかここ見たい、なんかそう思いました。いろは選手はキャリア5年ぐらいですか。2013年かな、デビューが。だから山下と一緒じゃなかった。3、4年ですね。山下、サリー選手は何年だ。サリー選手が今度5年目です。5年目ですね。よしこと同期なんですね、大体。ああ、なるほど。はい。じゃあ、井上選手が1年若い感じかな。そうですね。うん、はい。もう、でも、ほぼ同じぐらいですよね。まあまあまあ、もうキャリアは関係ないですからね、リングに上がったら。今、いろは匠ってやっぱ、長代選手のなんか秘蔵子というか、本当に今、すっごい新しい自分になろうと努力してるので、もう今までの材料とかも必要ないんじゃないかなっていうぐらい変わって、なんかシードリングに上がるんだろうなっていうイメージが、ちょっとあくまでもイメージなんですけど、はい、あるので。楽しみ。楽しみですね。いろは選手はね、動きがすごくね、キレがあるんですよね。そうですね。なんかなんだろう、こう動きも速いし、キレがあるんで。立ち振る舞いがね、すごいキレがあるんですよ。あの剣道やってたから、キレなんですよ。なんかもうスッとしてる。そう。歌舞伎役者みたいに技決めたっていうのをピッとこうね。そう。見栄えするんですよね。見栄えがいいですよね。腹座ってるのか、なんか。タッグチームのね、ペアの方も誰が来るのかちょっと楽しみですね。楽しみです。はい、あのマーベラスのタッグっていうのは他団体にはそれまで出ることがないので、初お目見え、だそうです。なるほど。はい、そうなると思いますんで、はい、ストダマの二人もね勢いがあるんで。はいはい。ですよね。はい、もう勢いすごいじゃないですか。今すごいですね。むしろ勢いしかないみたいな。はい。これはちょんちょんちょんって言ってましたけど、今回何なんですかね。ね、何で、何が出るか。田中芽衣子の何が出るか。あ、踊るんですか。踊りますよ。いつもこの二人は。入場した時に。あ、いきなり太陽が出る。覚えてるし。大好きな。あ、そうそう。この間踊ってましたね。教えてもらいました。はい。はい、ね、という感じです。はい、もう全カードは発表されてますので、じゃあ次行きましょうかね。はい、タッグマッチ、堀田由美子&先女選抜選手。そう、誰だ。VS 宮崎由紀選手&先女選抜選手です。はい、もうこれはですね、里村芽衣子選手に4月8日に仙台ガールズ後楽園ホール大会がありまして、その前によしこに対して正々堂々復帰したなら正々堂々戦場のリングに上がってくださいと言われてですね。あ、いいですよって、別に逃げも隠れもしませんということで、じゃあ参戦しますっていうのを言いました。さあ、4月8日はよしこ対カサンドラ宮城、高橋奈々恵対橋本千尋というカードが組まれたんですけども、まあ当たり前と言っちゃ失礼かもしれませんが、もう当たり前のように勝利しましてですね、メインの後に正々堂々と上がらせていただきました。何かありますですかってありますでしょうかっていうのを田村選手に聞きに行きまして、はい。でもなんかどっちかというと里村さんが噛みついてきたんですもんね、吉子選手のことについてね。そうなんですね、最初はね、元々はね。そうですね、そういうことがありましたね。まあ直接言われてないんでよくわからないですけど、まあいろいろな思いがあると思うんですけど、もう私もいろんな思いはありますんで、はい、まあそこで、まあこっちは白リング2人、選手は2人しかいないですけど、まあじゃあ今度シードリングに正々堂々上がっていただきましょうかっていうのを、はい、言わせていただいて、はい、まあもう、まあ、いっぱいいますからね、何人か戦場の選手はもうお任せしようと。なるほど。はい、私とよしこ、まあ2人しかいませんけど、2トップで戦場上がりました。はい、じゃあ誰出してくるんですかっていう。はい、ここの出してくる選手でもちょっと これからのなんか態度変わりそうですね。はい、態度が変わる。はい、どんどん硬くなるか、はい、どうなるか、はい、そうですね。戦いがもう始まってるというか、もうその時点でこの5月18日のメイン発表してたんで、私とよしこはまあ対戦できないっていうのは分かってたんで、まあどうしようかなって思った時に、まあ
直接当たれませんから、まあ、こういうようなカードを組ませてもらって、まあ、じゃあ先女選手同士でも当たってどんなすごいものを見せてもらえるんですかとか、まあ、あとは信頼できる堀田選手、宮崎選手に一緒に、はい、ベテラン2人ね、そうベテラン2人ですよね、はい、ちょっとお任せしたいと思ってこのカードを、はい、用意させていただきました。いやなんか後ろで虎視眈々と佐藤浦芽衣子選手がこうね、こうなんかこうここもなんかまた一つこうねいろいろとありそうですね、戦場の相手ね、誰出てきても面白いですからね、戦場はね、やっぱりあそこもクオリティ高いしね、プロレスしてるので人が育ちましたね、本当に戦場の選手はね、本当にあの団体って最初ね出発した時は、はい、もう佐藤浦選手のそのまあ一人看板のような団体でしたけど、本当に選手育ちましたよね、厳しい練習してね、あそこもまたね、こう若い選手どんどん伸びてきて、そう出てきましたよね、はいはい、はい、でもまたね、誰が出てきたか、はい、楽しみですね、はいはい、はいはい、なんか選手発表された時になんかニヤッと笑えるのか、あれれれって思うのか、ね、なんかちょっと私、七重さんとか哲さんの表情を見ながら、ちょっとね、それを楽しみたいなと楽しみたいなと言うはい、はい、それじゃあ、はい、太陽選手から、あ、そうです、選手じゃないわ、ね、あら、あらら、選手はネパールです、はい、はい、はい、カレム中、はい、はい、じゃあ、ハイスピードです、ハイスピード、はい、サブミッション。